はよう。Good morning, my supercar loving friends. いやー、今日はね、ドバイに来てて、今日は、ここはね、なんて言うんですかっけ。さあ、今日はね、オートディールズっていうね、ドバイにスーパーカー屋に来てて、で、まあ早速ね、見ていこうと思うんだけど、まあオートディールズはね、ここはね、昔アートオブウェールズって言われてたところで、まあ新しいオーナーに変わって、全然違うオーナーになってるんで、まあ、全然違うお店になったらしい。さあ、入ってきて、ブルースがあって、ポーシェル992のターボ S。で、これが GT4 ルッソ FF? どっちだったっけ、わかんない。で、911ターボ。で、これが991のターボ。991、991のターボ。これが991の GT3RS。この RS4.0。このウィングかっこいい。で、ウルスがあって。R35GTR、 なんだこのペイントは。ペイントじゃないの、これなんか貼ってあるな、いろいろ。すげえ、これ大黒にいそうな車だね。で、812スーパーファーストで、 SLS で、こっちにはロールスロイスのレイスで、こっちもレイス。これがバイパーメルセデスがたくさんあって、アッペルタいいよね、見てくれこれ。もう実はまだアッペルタと、前だけ見てアッペルタと普通のクーペの違いがまだ分かってないんだけど、2017年モデルのフェラーリがフェラーリアッペルタ。あ、さあ今ね、とんでもないものを、ね、手渡してもらったんだけど、タダーン、アフェラーリ、アペルタのキー。アフェラーリ、アペルタ、これが600万ユーロとか言ってたな。25万 AED、 ここにこういうのがついてて、見てくれこのドアの開き方、これやばいね。で、後ろに回ってきて、いやー、でこれがね、トゥイックチャージャー、こういう感じで充電しておいてやると。こっちもついたから、ドア開けてみようか。このミラーがめちゃくちゃかっこいいよね。あ、フェラーリ、まあ俺はこの歴代のフェラーリの中でもうトップぐらいに好きなデザイン。この辺のこのくぼみ、これ何これ、これここね、今ピクッと押さえたらこれがドアが開くっていう。さあ、まあ戻ってって、これをまあ閉じて、ふっとドアがこう開くと。やばいねこのビュー。いやー、まあこんな感じでね、ラフェラーリのドアを、残念だけどキーを返そう。で、後ろの方回ってきて、こうスマートブラバース、で、これがポルシェカーイエンで、 DB9 すごいミドリーストっぽい色で、ベントレーコンティネンタルで、ミルサンかな。で、ベンテイガ、トヨタアルファードエグゼクティブローンジ、V6 や V6 ね。で、レンジローバースポーツ。まあ、1軒目はね、こんな感じかな、とりあえず他にもね、いっぱいあるみたいなんで、他にもディーラーがもちろんいっぱいあるから、まあまあ、とりあえずこんな感じで、今日は。中を見ようと思ったんだけどね、もうね、まず外すごいのいっぱいあるって聞いたんで、中を見る前に外から行こう。はい、レイスね、ツートンカラーのレイス、ゴーストで、こっちもゴースト、めちゃくちゃ見てくれこれ、これレンタカー屋さんのフリートですかっていうぐらい、
これの後ろですよ、コースが並んでて、こっちにはベントレーのコンチネンタル GT がめちゃくちゃいっぱい並んでて、で GT3RS、 これが458のスペシャルね。でこれは A6MP412C アベンタド、すごい48周年国記念の、650マクラーレン650マクラーレン 570S アベンタド、でこれが488、こっちがアベンタド 4AP412C、これが G クラスが向こうにあって、もちろんここにはブルース、ここには150台車があるらしいよ。ベンテイガー、レンジローバースポーツ、あーファントムあった、こっちにファントム、こっちが AMGGTSLSSA、 こっちロースロイスゴースト、まさにゴーストのゴーストだらけ、ゴーストだらけ、すげえな、めちゃすべての色のゴーストが揃ってて、で全部見事にホコリをかぶっている。昨日雨降ったからね、そう昨日あんまり雨降らないけど昨日雨降ったから、ファントムラックバッチ、ゴーストラックバッチ、じゃあ中に入ってみよう。あっちには見えるかな？あっちにはブルージュカリファ？Right?で、こっちにはブルージュアラブホテル、だセブンスターホテル、ちょっと見づらいね、まあでもまあそんな感じのところにいます。さあ次はね、アラインクラスモーター、さあアラインクラス見ていこう。いきなりブガティベイロン、おお、カーボン、なんだこのカーボン、コーニングセグ CCX、 これね世界で25台のうちの1台ね、その世界で25台のうちの1台、まあ、この時ねもうすでにこのねウィッて開く、あのかっこいいドアの開き方をするらしいんだけど、さあ出たマッドホワイト、すごいね、マッドホワイトのブガティベイロン、リニアビバーマンソリーっていうね、マンソリースペクトルベイロンで、このシートのV シェイプね、マンソリーに書いてあるでしょ、マンソリー、ビニールビーバーのカーボンのね、映画マンソリーの、マンソリーのお手製のやつらしい、これ6ヶ月かかったらしいよ。もう1台ブガッティベイロン918ポッシュ918スパイダー、これ、あ、ちょっと乗ってるねこれあのシートがちょっとへこんでるから乗ってるね、あ、でもいいね、かっこいいね、マクラーレン P1 白の吸着スパイダーがあって、で、内側フェラーリ、世界に499台のね、限定車、さっきアペルタあったけどね、フェラーリがあって、お、マクラーレンセナで、これがおすごい変わった色のペイントだ、いろんな色にグリップカラーのグリップペイントってやつか、でこっちがロースロイスの、これは何だっけ、ロースロイスファントドロップヘッド、ハイペリア、ピニーファリーナが作ったワンオフのね、ロースロイスのシート、すげえな、ボートみたいなやつで、後ろから見るとこんな感じ、この辺のこの辺の処理すごいね、これストンと落ちて、ほんとボードみたいだよね。でカーリナーがあって、
ベントレー、コンチネンタル、SLS、ブラックシリーズ、おー、パレラ GT、いいね。お、こっちには白の SLS、ブラックシリーズ。お、これはなんだ、ベネーノ。ベネーノがね、買って、これが、ムジラゴ SP、違う、アベンタド SP ロースター。ベントローです。メジンディスピアレス、シティアレスが2台と、これがアベンタドー SVJ、で向こうには SLS、722? ここにラフェラーリもあったね、もう1台だったね。ラフェラーリが2台だね。さあ次のところ、Qモーターですね。じゃあ見ていってみよう。おー、いきなり TDA がフラーリー。おー、わーおー、カテ見てくれ、すげえこれ。いきなりラフェラーリ、パガーニ、ワイラー。